よし、いきますか。あら、ララちゃん、こんばんは。お、大変そう。ケイ、行っちゃいましょう。んじゃ。はあ、疲れてんね。ん？それでも。金の動きもない。うん。あー、無垢だ、純真無垢だった頃に。情熱大陸。降りる。圧かけられたんか。手を引いた。うん、そこはでかい。出たな。やっぱりこいつか。うわ。ふざけんじゃないよ。ララちゃん。落ち着くんや。今は耐えるんや。いいな、それ。1個に2個んなし。1にも2にも。それでいい。ララちゃんめっちゃドス聞いた声で言ったんだろうな。うん、マジか。10ぐらいなんのかな。よし、ありがたいね。俺すぐ見っかるから、監視カメラとかで。
ネタちょうだい。おお、マイペース。それでこそ俺たちのイッチさんだ。わーい、いつも上がるんだ。うむ、この辺だと結構あれだね、深夜も優しさ上がるし、この辺上がってなくても、うん、お、いいんすよ。ああ、バッドエンドでしたね。たまにはでも弱いとこ見せてくれてもいいんですよ。かっけえな一姉さん。うん、エスカルゴララ、ただものじゃねえ。ララちゃんも過去になんかあったんだろうな。いろいろとドキドキしちゃう。どいつもこいつも中年の会社員まで、くだらんとかいうあれじゃないのか。ブラック企業、あー、なんかあれだわ。やれやれ、明智を避難したり怪盗団を避難したり、当たり前になってきちゃってる。なんか始めようか。あ、ヒルト先生。なんだ、久しぶりだな。どうする、味っすかな。潜入道具、本だな基本的に、うん、あ、そっか、これも読んじゃったのか。あ、どうしようか、ダーツ、釣りかダーツ、なんかその辺やりてるけど、俺結構借りっぱなしだったら、もうでも借りられる本ねえよな。全部やっとあれなのかな。じゃあとりあえずダーツ。うんうん、手ぶれ補正。お、はい、よし。お、え、何、あ、サードアイが使えるようになりました。へえー、アジャスやれんな。サードアイすまないね。神田行くかな、本増えてくかもしんないし。うん、うむ、川上検定は神よ。ゴルちゃんこの間会ったよ、大変そうだった。うん、よっ。
18日だでな。マルキシェンシュレッ、まあ、マルキシェンシェドゥア、リュウジも進めてんだけどな、ユウスケも。いや、丸木先生だな。あ、ちょっと待って、そんなん一回神田行こっか。うん、あるのかな。あ、神田じゃねえや、間違えちった。神保町だった。テーペロでござんす。紛らしいんじゃい。どんなご用だい。なんかいっぺ増えた。これなんか読むとなんかあるんだっけ。親分とか。わあ、もう全部借りろこれ。ほら借りろじゃねえな、買ってる。8000円で借りるってやべえな。ん、世界のなんか真理に、秘密について教えてくれるのかもしれない。そんだけ金を出す。ててん。丸木先生今いくつ？あ、でも8増えてきたな。1年さんが7か。あ、7か。もうちょいだな。まあ、期限もあるし、やっぱ丸木先生だな。いらっしゃい。疲れっす。デカラビアだ先生。うっす。お、いいね。もしもし。ありがとう。ラッキーでケーキ可愛い先生。お、まさか。いいんですか。寿司が良かったと。どんだけ空気読めねえんだ。じゃあ行こう。ちょっと校長先生と話したいな、この先生とは。さて、節度し怒ってもらっといて。土地あるんだ。え？大学の同期とか。教え子。複雑な取引相手。なるほど。確かにな。研究室仲間。へえ、そうなんだ。すごいなんかしっかりしてそうな人。へえ、そうなんだ。抜けて。そこもまたいいんだけどね。仕事仲間。ああ。
ですよね。半年前ですか、もう食パンが問題を起こしてから。そうなんだ。頼もしいね。そうなんだ、めっちゃ仲いいんだな。うわ、太っ腹すぐる。誰の財布でも最悪だな。むしろお前が多分一番金持ってるだろう。200万持ち歩いてるぞ、この高校生。誰かに似てんだよな、この人。かっこいい。豆。また豆。ごちそうさま。お、奥さん。え、ちょっと待って、丸木先生の思い人とかやめてね、マジで。え、なんと、今こっち見たな。うわ、その線ありそう。喋んねえじゃん。ルミ。俺は空気が読める高校生。まあ。根が深そうだな。いろいろありそう。ましたね、丸木先生も。あー、ちょっと見えたな今。うん、こんだけ明るいとやっぱあれだよな、影でね、なんか辛いことも。うん、気をつけてね。嫁さんが丸木先生の元カノってことじゃなさそうだな、そこはちょっと安心。お疲れ様です。うん、あー、なんかだからよっぽどのことがあったんだろうな。自立しろ。他の選択肢最悪だな。
コロちゃんのコープもしかしてあれかな、3日ってからじゃないと進められないのかな。3日ってからとか、もう3日ってんだけど、うん、突き詰められてからか。先生、ああ帰ったか。まさか先生ラスボス説あるのか。本当に割と最初の方から冗談半分で言ってたけど、うん、はい、ミッシー待てと。あ、1年さん気になるとこですな。ちゃちゃー、思考のマダに合わせてやる。いいか、許せないね。ベッキー先生っていうかあれどうする？川上これさ、サダヨ先生作ってもらえなかったっけ、闇ヘッド。よーし、ん、あ、なるほど、ここでか。そっか、待って、じゃあキーピックを6角の来たら禁物だぜ。川上を呼ぶ。はーい、いきなり呼んで何作らせんだろうこいつって思ってんのかな。キーピック増やそう。カチャカチャ、はははは、射線何も聞かないでやってくれんだな。よーし、めちゃくちゃいい女。つうわけで、そっか、ここまで行かないと出ないんだ。あ、新宿すれば本増えたかな。ちょ、見てってみて。あ、タフガイとナイスガイ。元気そうで何よりです。どれにします？増えねえか、時間があればな。ビリヤードとかもやりたいんですけどね。テックの威力が上がるっていう。ニューカマー、こんばんは、すエスカルゴラル、お前いい加減にしろよみたいな感じだったんだろうな、この間は。これあれか、潜入か。クラゲ立てこくわねえちゃな、じゃあ。うん。噛んじゃった。くそ。八方塞がりか。猫を飼ってて。なんかすぎる。すんごい、すんごいなんか、うん、わかるよっていうか効率も悪いしね、そんなんやってたら、うん、
絶対体壊す。あっさり本庄新平信平かもしれない。どういうこと？わかりましたんで、はあ、ごめん。任しとけ、わしがやっちゃるけん。はーい。でもすごい、3つも作ってくれた。まあ、ベッキー先生もそうか、正体知ってるもんな。お、あ、味すっかな。あ、そうだ、買ったんだった。この辺じゃあ読み潰していくか。なんかあった気がするんだよな。あの最後なんか全部読んだらなんかもらえんじゃなかったっけ。ゲドウとなり果て、ゲドウ、ウィル・オ・ウィスプ。そういえばウィル・オ・ウィスプっていないよな、ペルソナ。クイデーって言うんですよ。ウオマエって言ってくる。ウにちっちゃいオ。ウオマエって言ってくる。メガテンに出ます。さて皆さん、食欲の秋、芸術の秋、読書の秋。うん、スポーツ。うん、サッカーか。白と黒の配置が一般的。うん、え、わかりますか？何面あると思いますか？何面？ちょっと待って、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 1,2,3。え、ちょっと待って、4,5,6,7,8,9,10。こうじゃない？これだ。うーい、普通に数えちったぜ。へえ。あ、そっか、前の質問がこっちだったんじゃなかったっけ。うん、テレビバイストゥルツーか。うん、頭いいね。やるじゃねえか。ふふん、まあよ。イメージ湧かないな。あー、マルキ先生、くっそ、深夜行きて、深夜のとこ行きて。
まかったです。マルチ先生、まこちゃん、そっか、タウンドのはこれか。みんなの意見、うわ、くたばグギャよし、というわけで一旦切ります。待て、次週、多分次の日あげんすけどね。